新旧チョップ合戦という感じでお互い
来てます。まあ三田の場合はバイソンが復帰するという部分からですね、かなりその、反骨心といいましょうかですね、拒否反応を示していたわけですけれども、そうですね、バイソンが、まあ、最初アジアと組んだ頃は三田はまだ本当にこう格下の選手だったですよね、はい、そのいない2年半の間に、まあ、三田はね上がってきて、はい、まあ、バイソンからすればですね、お前は誰だっけぐらいのですね気持ちでひょっとしたらいるのかもしれませんけれども、そうですよね、うん、だからバイソンとしてはやっぱり出直しですからね、この復帰っていうのは、はい、見事な連携を見せた、出ました、格闘女王の名を今まさに欲しいままにしようという堀田由美子、まあ、大阪の、ね、お客さんも知ってますよね、堀田、はい、L1 以来燃えてますからね、はい、トーナメント戦慄のですね、 LLPW の遠藤をボコボコにしてしまったというこの堀田由美子、このレジ堀田ですか、はい、武道館で一騎打ち決まってますからね、あ、その前哨戦ということも含めてこの、うん、そうですね、注目ですね、堀田とレジ一体どんな、まずはローキック、あっと効いていないぞという感じ、なんでしょうか、やっぱり何か前田明対アンドレ・ザ・ジャイアントを見ているかのようなナチュラルパワーから言ったらレジの方が格段的になりますからね、はい、おっと、うわ、力と力のぶつかり合いか、ラリアットをかわして、お、思わず蹴り足をうまく取らせてのこれはね、円錐、円錐蹴りであります、堀田、ああ顔面へ容赦なく膝を当てていく、おレジが掘ったか、掘ったらすごいですからね、しかしここでまた巨大な選手同士のぶつかり合いだ、ぶちかまし合いだ、なんでしょうか、体当たりをしただけでですね、この場内5000人を超す観客からうおーという、このジャンピングヒップドロップのジャガー本家ですからね、はい、まあ、高さという、はい、キレという意味ではね、さすがという感じがしますよね、さあダブルアームの形から落としていくのか、危ない危ない、これはケイツいったんじゃないですか、このまま落下して、これは完全に受け身取れませんからね、腕を復帰されておりまして、三田がちょっと首を押さえているが心配です、この円髄へバイソンがチョップを浴びせていった、バイソンジャガー動きいいですね、はい、はい、お、この毛先りをうまく切り返して並べ込んだのは三田悦子、いやとにかくこのシックス面ということもありまして、タッチが目まぐるしい、あっという間にね他の選手が出てきてますけれども、あ、山田とジャガーのまたしても今回初めての絡みはカウンターでトラスキックを入れていった山田敏夫、やっぱり前場の本体としてはですね、はい、やっぱ外敵に負けられないっていう意識強いですよね、そうですよね、まあ、たとえその前場70年代のですね屋台骨を支えていたというこのジャガーでさえもですね、はい、まあ今となっては外敵ですから、これはきちっと今の全日本女子プロレス、まあ、強さを見せたい、自体はあんまりこれやってませんよね、はい、あ、聞いてますよこれは、リバリも見事な後ろ回し蹴りが顔面を捉えて、うん、ジャガーの時代にはキックを外した、こういう蹴りある人いませんでしたからね、そうですよね、さあロープに振って何があるんでしょう、おっと、うん、今ちょっとですねジャガーがロープに体を取られたような、あ、緩いんでしょうか、あとちょっと気合が入ってないのね、やっぱり、あっと、あのカルデラみたいになりましたね、今のはジャガーが裏カンラ側を狙ったところがですね、そうですね、うん、山田が逆に崩れてしまったのが山田がこのパイルドライブをかけたような形になりました、おお、これも見事にブリッジで返していく、この辺りもジャガーらしいぜ、お、あ、これもクロスアーム、ジャガー式ですよね、ジャガー式、あ、女子プロレスではこれは元祖、ジャガーもちょっと焦ってきましたね、今の1手2手外しましたからね、はい、どうでしょう、先ほどの裏カナダの失敗がちょっと響いているのか、あ、レジーと山田、まあ、この2人もですねオールパシフィックを争ってその巴戦をやったわけですよ、あ、ものすごい強烈なシリースラムです今のは、
まあ110キロの体重で全体重を浴びせていくわけですからね。乗られるだけでも辛いんですけれども、危ないぞ危ないぞ。ああ、人間が足さつきであります。山は万事休すか。いや、自力でよくこれ配しましたね、山田。まあ、ダイレクトに突破しましたね。はい、カープに振っ、おっ、うまくタイミングを外してのニールキック。レッグラリアーズの形になりました。カウントは2。おっと、見たがレジにデスバレーボム。万が一これ決めるようなことになりますとですね、レジのダメージすごいでしょうね。ああ、ダブルラリアットかわして、ああ押し打ちだ。ライリー・アレーの2人がモンドリを手上側に叩く、押していった。今のは頭垂直で、垂直に落っこってますよね。はい、何か DD、ダブル DDT というね、はい、まあそんな感じで決まりましたけれども。さあ、今度は前条軍どういった反撃を見せていくのか。レジ、あ、今度は2人まとめて、あ、いやいやいや、これを食ってしまってはもうね、トップロープからというのはね、バンジキュースというところでしたけれども、よくかわしていった。持ち上がりますかね、みたいな。あ、肩車から、うわー、すごい十分。そしてダイビングブレーンキックを山田が顔面直撃だ。そのままエビに丸め込んだ。ここはうまいタイミングでバイソン木村がカット。おー、ラリアートの打ち合いから、あー、すごい超迫力の、あー、なんでしょう、ライガーボムなんですけれども、それにしても今足を完全にフックする、かなりすごかった。ものすごい落差ありました。今アイソンも狂いましたね。ねえ、いや、レジもあの体で要請する。10分経過、10分経過。チョップ合戦、まずは三田がブレー、あー、すごいブレージングチョップ。今手下げ気味で返したんですか。手下げ気味ですね。まあ、なんでしょうか、あの時代劇を見ているかのようなね、シャンバー劇のような刀と刀が今頭上でカキーという音がしたような、そんな印象さえあります。こちらのブレジングループは選手仲間からですね、本当に痛いっていうあざができちゃうんですよ、はい、まあ恐怖のね、はい、痛め技ブレージングチョップ。もう2発も食ってしまうとですね、胸のあたりに青技になってしまうという、そのブレージングチョップですけれども、まあしかし元祖チョップといえばこのバイソンの毛先になります。さあ、これはおったがよく見ていた、あ、エンズにラリアット、目まぐるしい展開でこのブレ毛先にチョップを、あ、いいタイミングで決まったぞ。危ない危ない、あわや、ほったから3カウントかというところでしたけれども、カウント2。ほったがちょっと劣勢か。うまく蹴り足を取らしての、やっぱり2回目は引っかかんないですよね。うまくかわしましたね、はい、今バイソンで、あっと、あ、バイソン式のアキレス腱固めですから。バイソン式4の字ですか。アキレス腱の変形みたいなのをやるんですよ。あ、これはちょっと連携が失敗か。うーん、レジーとの息が合わなかったのか、バイソン。ちょっとライディンアレーチーム、先ほどの何でしょう、ジャガーの、ね、失敗からちょっとこのリズムが狂ってきたかなという、そんな気がしますけれども、